今回は著作権が切れた熊野プーさんに襲われるホラーゲーム、ハニータイムウィズプーをやっていこうと思います。やばいって僕ちょっと前にさ、著作権が切れたミッキーの、まあ、元になったキャラクター、蒸気船ウィリーっていうキャラクターに襲われるホラーゲームをやったんだけど、まあ、どうやらね、原作の熊野プーさんも著作権が切れてるらしい。これがその熊野プーさんなのかな。結構今のプーさんとは違うけどね。でもなんか蜂蜜好きそうだね。蜂蜜食べたいな。下手くそすぎるね、モノマネが今のモノマネだとも気づかれないレベルだったと思うけど、まあとにかくやっていこうと思います。日本語化されてのありがてえ。始める。読み込み。お、ノートと収集した手紙を表示するにはタブキーを押してください。はい。お、目的、プーさんの家を見つけてください。お、100エーカーの森から。お、なこれ、最愛やなう友達ちょっと待って下手すぎるただ歯のない人。今夜は星空の下であなたを待っています。素晴らしい新しい蜂蜜を作りました。美味しいです。私はあなたがそれを試してほしいです。来て、この甘いクマをさらに甘い時間にふけることをしてください。どういう意味プー、どういう意味なの。この甘いクマをさらに甘い時間にふけることをしてください。どういう意味、読めば読むほど意味わからんけど、でもなんか最愛の友達って感じがなんかクリストファー・ロビン感な。やっていきます。うわ、すごっ。あ、これもう、ちょっとテンション上がってきた。これ100エーカーの森じゃん絶対。うわ、嬉しい。来れた100エーカーの森に。え、なんか明かり見えんな、あそこ。大丈夫か。プーさんいる？やー、プー。あれ、なんかランタンがあるけど。でも別に持ったりはできないのか。はいはいはい。まあ、でもなんか明かりはついてるもんね。主人公持ってるもんね、ライト。ん？あ、また明かりが見える。とりあえず明かりに向かってどんどんと進んでいけばいいのか？すごい、100エーカーの森意外とちゃんと道があるんだな。なんかもっとさ、本当に獣道って感じだと思ってたけど、意外とちゃんとした道っぽいのがある。こんな感じなんだね。あとゴツゴツしてる岩が。あ、なんかまた光ある。なんか奥にもあるよ、光が。光の間隔がなんか狭まってきた。近いのか、プーさんの家が、もしかして。おーい、プー。あ、あれじゃない、あそこじゃない。お、よくつけれたな、その上に急に。え、待って、なんかいないえ、いるよねプーさんちょっと待って、いや、プーさんはいない。なんだあれは。え、あ、ライト消しても遅いって、これしゃがんでできるのか。あ、できる。気づかれたらまずいのかなこれ。いや、もうプーさんというよりマジでガタイのいいおっさん、怖っ。血だらけなんだけど体。え、プーさんとは言えない何かがいる。これ襲われる、やばい。どうも。あ、すごい、ここに住んでるんですか。あ、怖しゃべりかけてきた。え、私はあなたの手紙を受け取りました。あなたは私が覚えてるよりもはるかに赤くなっています。どういうこと。え、怖い喋り方。私の新しい蜂蜜です、あなたが食べるもの。なぜそれが赤いのか。何このロボット同士の会話みたいな。やばい、え、怖すぎ。え、何これ、プーさん。え、どうしたの。え、謎の間やめて。え、ちょっと待って、え、動けなくなった。何これ。え、ちょっと待って、え、タブ、あ、プー、おい、何したらいいんだ。お、固まったぞ。え、逃げたりする。え、別に逃げれないし。お、あ、喋り出した。何今の間、ここに来て。え、なんだ右上のびっくりマークみたいな、どこ走ってった。え、ライトつけた方がよくない。あ、プーさんの家ここ。うわ、嬉しい。プーさん、本当にプーさん、本当にプーさんかどうか分からんけど、ちょ、招き入れられた。うわ、すごっ嘘つけ、絶対飾ってないだろ、プーさんの家にこんな絵。子供泣くだろ、絶対に。釜、すごい釜。刃渡りえぐい釜ある。これ免許必要なレベルの釜じゃない？何これ？
こんなデザイナーズマンションに飾ってあるよね。プーさん飾らんのよ。あ、なんかメモ帳みたいなのある。読めない。血ついとる。これが新しい蜂蜜？とんでもねえな。おいおいおい。おい、何をハニーハントしてんだプーさん。俺ハニーハントめっちゃ好きなんだよな。ディズニーランドのプーさんのハニーハント。え、なにこれ。ちょ、こっちの部屋とか見ていいっすか。あ、ここにはさすがに蜂蜜が入ってんのかな。何があったの。おい、ダンボール。あ、なにこれ。なんか巻物みたいなのあるけど、これなんか、なんかメモ帳みたいな貼り付いてるけど。嘘つけって。だからなんでメモ帳読めないんだ。とりあえず背中から話しかける。プー、おいプー、ジーパン履くのやめて。ちょっと待って、めっちゃ見てきとる。やばいって。これテレビ？え？これどっち？絵っぽいな。下手としたらめちゃめちゃ病んでるじゃん。おい、怖いわ。なんかプーさんの家怖いわ。全部怖いわ。どうしたプー？プー？こわ。嘘だろ。これ本当にプーさん？てか話しかけられたりしない？なにこれ。え？なんかここに来いって言われたよね。プーさん？これ、何ボタンで話しかけんの？プーさんに。ちょ、マジ教えてくんないよ。ジャンプできる！ジャンプできるわ。頭ぶつけた。プーさん？プーさん？なんで？何キーなのこれマジで。ん？おお！座った。え？おいおいおい！イチゴですかって。血だろこれ絶対。あなたは私がイチゴが嫌いであることを知ってますね。そうなの？なんか喋る時のその振動何？あ、ここ。え、どこ行った？何これ。え、食べろってこと？いや、嘘でしょ。これ血だよね絶対。あ、食べた。プーの蜜を少し食べてください。嘘でしょ。食べちゃったよ。あ、帰ってきた。私はあなたの匂いがすることができます。どこに行くの。やばい。私はただ足を伸ばしています。そうエコノミー症候群になっちゃうから。確かにプーだろう。会話意味わからんけど。私のために私のハンマーとバケツ。何？プーが見ていないときはツールとメモを拾ってみてください。どういうことですか。別に変わってないの。アイテム、これさ、あ、めっちゃ目的増えてる。バケットとハンマーを見つける。後で逃げるために他のツールやメモを探してください。準備ができてると感じた時にうんちにツールを与え。どういう状況だよそれ。なんだうんちにツールを与えるって。生きたうんちがいるってこと。全てのメモを持っています。それらを与えるために家を出ます。意味わかんないけどね、マジで。本当にこれ、この中にツールが入ってんのか。それともなんかうんちが待ってる。え、マジでやばいぞこのホラーゲーム。やばい。なんか見られてない時にって言ってたよね。あ、これメモ帳ってことか。プーさんは今夜、てかこれ違うな。これプーさんのメモじゃない。プーさんは今夜夕食に私を招待してくれましたが、私はまだ食べ物を見ていません。私は彼が、私たちがたむろしていたような豚のために彼が狩りをするのを手伝うことができると彼に言いました。意味不明。誰も理解できんこれ。彼は私の首をスナップし、怖っ。怖いことだけ理解できた。彼は私の首をスナップし恐ろしい文じゃないこれ。クリストファー、お、クリストファーロビンについてそのように話さないように言った。どういうこと。だから私は彼のお気に入りのハニースティックを彼の部屋に隠しました。あなたがこれを読んでいるものが私が亡くなる前に、彼は気づかない愚かなクマです。言い過ぎだろ。その男をファックしてください。おい、ダメだろ言っちゃそんなこと。とにかく彼の蜂蜜はよくありませんでした。文学の下手か。どうなってんのこれ。ちょっととりあえず蜂蜜とかがあんだ。ちょっと待って、じゃあ、やばい、めっちゃ見てる。目怖っ。めっちゃ見てる。え、あぶね。これ見られてる時ダメなんだよね多分。でこれ、このメモ帳読めんじゃおう。2番、誰がこれを見つけるのか分かりませんが、プーは奇妙に振る舞っています。振る舞ってなくても奇妙。私は彼が私をどのように見ているかが好きではないので、私は彼をパンチリ待って、めっちゃおもろいやんこれ。嘘でしょ。翻訳の奇跡。
私は彼をパンチリ、パンチすることをパンチリって呼んでる。これやっば、これ結構奇跡的だな。え、これもうやばくない？ゲームの歴史に刻まれるレベルの翻訳の誤字。私は、彼は私をパンチった。だからパンチったやめて。なんだパンチったって、パンチすることをパンチったって言うんだ。完全な大胆さ。なんだそれ。私たちは戦ったが、私は彼が熊だということを意味します。意味不明だって言ってること。私は走らなければなりませんでした。私は道を取り戻すつもりでしたが、彼はそれを少し、たわごとのようにキャンプしています。意味不明。私は乾いたウェルを見つけ、何乾いたウェルって。トンネルをハニービールまでずっと掘りました。トンネル掘ったのね。私は彼の家に戻って、このメモを残してから、このクレイジーなクマから逃れたい他の友人に任せました。まあなんか、トンネルを掘っといたからそっから逃げてくれってことなのかな、もしかして今の。やばいやばい。いるぞ。ここは？ここ開かないんだよな。これ出ようとしたら捕まんのかな？普通に。あ、ハンマーある。やった！ハンマー見つけたぞ。あ、待ってか、メモある。メモ来ました。プーさんは、川から水を手に入れるために、私を送り出しましたが、私は間違った道を進み、井戸に行き着きました。へえ、井戸があるんだ。私はそれを見たことがないので、私は行って、プーさんに彼がいつも川から水を手に入れてるかどうか尋ねました。プーさんは、水は私にとっては蜂蜜ではないと言った後、私のところまで歩いてきた。奇妙だ。なぜ突然足を感じることができないのだろうか。ああ、そこにあります。どういうこと？ああ、私は死にかけてると思います。なんでだよ。なんでだよ。何があったんだよ、マジで。この間に何があったの、これ。ちょっと。レンチもある。ロープもある。なんか全部揃った感ない、これ。ワイヤーカッター、ロープ。え？やばい、めっちゃ見てる。めっちゃ見られてるけど。何したらいいんだ、これ。てか、このゲーム。これさ、ここ開かない？ハンマーとか、ワイヤーカッター、ロープ。無理か。なんだ？やばいやばいやばい、やばいか。どこにいる？どこにいる？これ、斧は？斧は使えない。包丁とかも使えない。なんでプーさんはさ、その家の周り回ってんの？これ一回さ、出てみていい？うん、ここのとこ開かないもんね。一回出てみるか。出てみよう。行ってきま、あ、私はまだ去ることはできません。私はどこに行くか。え、どういうこと？どういうこと？去ることができない？なんで？それ自由だろ。別に囚われてねえし。てか、ここの探索開かない。プーさん何やってんだろう？ちょっと近づいてみる一回。やばいかな？あ、いる。めっちゃ周り見てるけど。何やってんの？別に襲われもしないし。なんで俺が家の主みたいになってんのこれ。もう一回座る？もうそういうことできない。待ってくれ。何をしたらいいかマジでわかんない。ワイヤーカッター使いそうだな、でも。なんかカットできるとかある？ハンマーとかでなんか壊せることができるか？なんか怪しい。うわ、怖っ！急に実写！なんか怪しくない？なんか怪しいな、これ。ああ、びっくりした。ここなんかできんのかなって思ったけど。うわ、なんもできなさそう。え、マジで謎。このゲーム。めっちゃ見てるけどね、俺の。あ、バケツ！来た。これで？出れる？あ、出れた。ここから出て井戸に逃げる必要がある。え、やばくない？あ。え？どこに向かっていますか？ああ、私はちょうど去ります。ああ、あまりにも悪い。え？何？今すぐ実行？は？うわ！え？あ、捕まった。あ、え、閉じ込められた！あなたは悪い友達ではありません。あなたはただ怖いと思います。どういうこと？新しいものは怖いです。あなたはそれらを理解していませんが、彼らはとても美味しいです。食おうとしてる！私は赤い蜂蜜を意味しますか？寿司を食べるようなものです。嘘つけ！あなたはそれが全てだと混合してるだけです。それはあなたがちょうどそれに慣れてしまわなければならない新しいフレーバーです。いくつかの一握りを食べる。寿司の話してる。時間かかりました。前回のように蜂蜜の中にミツバチはありません。どういうことだよ。あなたがしなければならなかったのは中にとどまることだけでしたが、いませんでした。あのね、
多分あなたは悪い友達です。いい友達はお互いの蜂蜜を食べます。どういうこと？てかちゃんと相手もあんの全部。いい友達、もう一方のために犠牲。いい友達は誰かに手足を貸します。今あなたはいい友達ですか？うん、いい友達。やべえ。あなたは死んでますじゃないって。何今の急展開。え、どういうこと？あ、どこに行くの？あ、やばい。え、襲われたっぽくてアイテムなくなった。え、どういうこと？今何したらよかったの？ちょひどすぎる。え、さっき逃げたらよかったのかな。え、ちょっと待って、もう多分メモ帳とか一緒だから、ちょ、アイテムだけ一回回収するか、全部。これだよね、多分。この4つだよな。あれ、まだだっけ？あ、そうだ。え、なんか待って、あれ？もう一個なんか必要だっけ？あれ？何が必要なんだっけ？ん？なんか必要だったっけ？あと。あれ、やべえ、どうするした？あ、バケツだ！あー、めっちゃ見てる。めっちゃ見てる。え、バケツ取った？あ、取ってる。あれ？え、めっちゃ見てる、しかも。あと何必要なの？メモ見てないから、もしかして。メモ全部見なきゃいけないのかな？これ。そのパターンか。ちょっとメモ回収するか。メモ回収ゲームかも。意外と。やべ、めっちゃ見てんのよな。でも別に襲われたりしないっていう。あ、やべ。あ、やべ。え、ダメなんだ。あ、やっぱりダメなんだ。あ、やっぱりダメなんだ。待て、いや。逃げ切るぜ。あなんだこれ。おい、奥にいた今。なんだ今の。やっぱダメなんだ、見つかっちゃう。じゃ、一発目 うまくやったんだね、俺。あー、プーが見ていないときはツールとメモ拾ってみてください。ちゃんと書いてあったわ。書いてあったか、これ。ほんとに。この歩いてる間。めっちゃおもろくなってきたわ、じゃあ。このゲームが。どこ行け、プー。はい、てて。今のうちにね。はい。で、こうバケツも拾う。これ何、どこかで見ててもダメなのかな。多分今、足音、やばい！危な！絶対見られたけど今！絶対 100% 見られたけど今！でも大丈夫、見てない判定っぽい。よし。あ、え？これは？そういえば。拾える！何これ？ハニースティック！うわぁ、俺さっき拾ってなかったからダメだったのか？あと、やばいやばいやばい。いるわ。一旦どっか行け！どっか行け！谷が楽しいんだ、ほんとに。大変態行動。やめて。今じゃ拾おう。よし。これで多分全部だよね。あ、メモが。メモが足りない。あとメモ1個どこだっけ？あと1個のメモは。あれ？どこだっけ？もう全部拾った感じ。ここに閉じ込められたね、さっき。ん？メモどっかあったっけ？てか、なんでメモ拾っても切れんだ、あいつ。ツールはわかるけど、メモ拾って切れんの意味わかんなくない？あれ？メモどこだっけ？俺。やっべえ。メモ見失った完全に。ん？メモどこで拾ったんだっけ俺、さっき。あれ？なんで足りないのこれ。あ？いいのか？元からの、あれか、元から一個あったじゃん、メモが確か。その一個ってこと？じゃあ俺、もう全部アイテム取ってるこれ。多分取ってるな。一回出てみるか。で、全力疾走で前進むわ。捕まるから。あ、来た。はい、来た来た来た。やっぱいけるわ。で、待てよ。来る。で、この謎の喋り入るけど、一気に走るよ。うるせえ。俺はもう逃げる、こっから。でもこれアイテムがマジ使わないけど。やばい。行け、逃げろ。行け。スタミナあんの、ちゃんと。届く？はーい。ちょっと待って。ちょっと、うわぁ、無理。無理ゲーすぎ。捕まったー結局。なんかないの、アイテムとか。おっ、嘘でしょ、絶対これだ、絶対これだ。何これ、何これ、え、な、何、連打。あ、うわーい。なんでー、何それ、ダメじゃねえか普通に。今ので捕まんの。あ、こっからだ。え、やっと、優しい、優しい、超優しいじゃん。セーブ、オートセーブあんの。あなたがあまり多くを見たなら彼を気づく。どういうこと？タイミング伺う？いつ？いつだ？もうちょい待つ？今！今！何これ？
何このゲームマジで。ねえおかしいだろ。ハニースティック食べる？一旦落ち着く。ハニースティックでもう一回さ速攻で切ろう。ダメかーい。一回行ってみる。これさクリアできる？これこれ待ってくれマジで。これなんだこれ、このゲーム。めっちゃちょっとずつやってみるとか、わかんないけど。一個だけ取れた。あ、そういうこと。なるほど。上までメーター行ったら開くわけじゃなくて、上までメーター行ったら気づかれるってことこれ。え、知らんってそのシステム。ちょ、一応ハニースティック持っていこう。やばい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 。え、どうなったどうなった。よし、走れ走れ走れ。オッケー、大丈夫そう。やばい、来てる。急げ。あれもさっきよりスタミナ持つかも。なんか100エーカーの森を走れ。やばい、大丈夫、来てない。オッケーオッケー。やばいやばい、大丈夫か。え、なに、うわうわ、なになに、画面がやばい。なんで逆向いて走ってんの。なんで逆向いて走ってんの俺。もう意味不明なんだけど。あ、でも意外と捕まんない、意外と捕まんない、意外と捕まんない。急げ、頑張れ。いや、きつ。ちょっと待ってくれ。おい、なんかゲーム重くなったって。最悪マジで。あ、でも俺もここ完璧だから見といて。俺にこういう扉あったら俺に任せてください。完璧にいける。さっきスタートダッシュ見せたけど意外となんとかなったしな。こうやって優しく優しくギコギコすると気づかれるって。さすがに扉ごと削れも。よしよしよし、ゆっくりゆっくりね。優しく優しく、もうちょいもうちょい。きた、いくぞ。3、2、1、GO。 イエーイ。で、ハニースティックを片手に、念のためね、これお守りみたいなもん。何の意味もないと思うけど。よーしよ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 し、この走る、まっすぐ走る。ゲーム重くなんだよ。マジでゲーム重くなんだよ。俺はもう後ろ振り返んないからね。はいはいはい、ここまでスタミナがなくなる。これ予想ない。大丈夫大丈夫。これ歩きつけた方がいい、絶対。待ったらスタミナ回復するけど。あ、待って、回復し始めた。ナイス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 。まだまだ大丈夫。まだ来ない、まだ来ない。どこまで行けばいいんだ。ちょっと一旦これスタミナ使うか。どこまで行けばいいの。え、どこまで行けばいいの。もう来た道よりも多く行ってるって。え、行き止まってない。は、行き止まったんだけど。これじゃ前行けない、見えない壁で。嘘でしょ。え、やばい、来てる。は、どうしたのこれ。待って、嘘でしょ、やばすぎる。あ、あ、あ、なんか道が、いや道があるけど。え、なんか井戸に行けって言われたよね俺。そういえばどこにあんの、井戸。は、家の近くにあんのかな、もしかして。なんか井戸がなんちゃらかんちゃらみたいな話しなかった、どっかで。あいつめっちゃ走って、やばい、プーさん来てる。おいおい、待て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 。あ、こっちじゃない、分かれ道があった。絶対こっちだじゃないのかな。井戸ある、井戸ありますか。井戸というかもう水だね。え、え、え、あ、バケツ、ここで。もしかして。あれ、バケツ持ってね。嘘でしょ。ちょっとバケツ。って、バケツ持ってないんだけど、あれ、ここで水汲んだりするんじゃないの。あれ、てか、なんでバケツ持ってないのこれ。どういうこと。もう一回行くぞ。ゴー。これ、バケツないんだけどさ、さっきのとこ自体がまず間違ってるって想定でいいのかな。ね、この、ここ行ったき、さっき行ったよね。で、謎の湖みたいなとこ出た。他にも道がある、あるあるある、なんか行けそう。待って、これこれさっきと同じとこの可能性ある。え、わからんわからん、何これ。あ、いや違う気がする、あ違う気がする、これどこ。あ、あ、何何何、やっべ、ちょっと待って。なんかやっぱクマ注意みたいな感じでこれ保護されてんじゃない。何ここ、やばい、来てんのよな。でもプーさんが、何ここ、何ここ、どういう状況これ。これ今どういう状況マジで。え、何、わやかったじゃない、開けてる、消えてる、消えた消えた。いいの来た。何、スティックあるよ、はい、やばいやばい、来てる、あ、来た、何、開いた、あー、それは無理。死んでます、プーからの脱出。どっち、なんか逃げ切ったんだけど。おめでとう、あなたは過労して逃げることができました。食われてる音するって。おい、どういうこと。
多分俺あの脱出のためのことはできたんだけど捕まったなと思うわ。おめでとう、全然おめでたくないけど。怖いゲームでしたね。以上、どこがハニータイムなんだよっていうゲームでしたね。